盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。人間ども。待てボーゼル。くそ、復活したアルハザードがボーゼルの手に渡ってしまうとは。なんとかしないと。ダークプリンセスの様子がおかしいぞ。そうか。姉さん、リアナ、大丈夫かラン。レオン。ラーナ姉さん大丈夫？じっとしているんだ。戦局を考えると、封印を解かれたアルハザードを。懸命。なんだって。当たり前だ。それならば。リアナ。でも。ね、約束しよわかりました。う。ありがとう。あとはラングリッサーの封印を解いたら、早速出発するぞ。この手、造作もない。闇の王子ボーゼルは魔剣の封印を解くためだけに帝国を利用していたのだが、すでにエグベルトはその事態を見抜いていた。ボーゼル、帝国、そして